さあやっていきましょう。つむつむセブンスアニバーサリー1日限定プレイし放題ということで、続きましては3人の騎士ホッセイが来ました。ねえ、これ3人の騎士って言うんですけど、僕ごめんなさい、持ってるの2人までなんですよね。さっきね、あのドナルド・カバレロ、カバレロ・ドナルドですね、これやったんですけど、このホッセイしか持ってなくて、もう1人のね、あの赤ピーマンみたいなやつ持ってないんですよね、残念ながら。まあ、ということでやっていきましょう。1310個の積むを消していくっていうことで、上の数めちゃめちゃ多くない？ 3 種類の積むっていうことは、カバレロとあとなんかもう一匹のその仲間が一緒についてくるっていうことなんだね。なるほどね。まあそれはいいんですけど、おお、すげえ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 。3種類になるよ。ヘイヘイヘイ。なるほどね。2種類でいいかな。でね、今ね、ちょっとね、数秒ばかりの休憩をしてね、もうこれほぼノンストップでどんどんね、今ね、取っていってるもんですから、改めてね、今自分がどこまで進んだのかなって言った時に、冷静に考えてみれば、このキャラがね、今ね、あれなんですわ、レベル 5? まだね、レベル2桁にいってないっていう、驚愕の事実に気づいてるけど、これ、今やってる時間がもうね、夜のね、11時前なんですけど、残りの積むを考えたら確実に、そのセブンスアニバーサリー1日プレイし放題のタイミングで終わらないので、もうそうなった場合は、もうちょっともうハートを当然ですけど消化しながら、もう明日以降にちょっとシフトしてやっていくようにします。ちょっとさすがに、やり始めるタイミングが遅かったら、今日もね、金曜日、あれですよ、1月の27日と1月の29日、平日のね、仕事を一生懸命やった後にね、じゃあ撮りますかって張り切ったものの、いいものの、まさかここまで時間がかかるものと思ってなかった、まさかの無謀のチャレンジだったんでね。はい、ということで、ホセはですね、赤、白、黄色、じゃね、黄色じゃね、赤、白、緑になる。ね、どうせなら黄色だったらね、信号機になれたんですけどね。中白緑って、ね、白だったら信号機の周りですね、信号機そのものっていうのが出てきちゃったんですけど、まあそんな感じのつもりでした。